今日は、ラック90が完成した占いをね、ちょっと紹介していきたいと思いますけど、今度運極をね、なんとか作りたいんですけど、運極になんか、が作りやすい降臨があるんで、ちょっとそれをね、まあご紹介しますよ。で、ここね、合音将来巨峰現るの、ウルバンの巨峰が降臨するクエスト。これ普通の降臨クエストね。で、この DG303 っていう、このまさに、まあ完全に土偶なんだけど、土偶が落ちる、まあ、クエストがあって、それがめっちゃ周回が早いんですよ。で、まあどんな感じなのかっていうのをちょっと紹介しますけどね。ちょっとスタミナないから回復する。で、なんかフレンドからユニットを借りるか。あ、でもダメだ。剣のやつがいないから、普通に自分のユニットで入れようかな。何がいいかな。まあ、最近使ってないけど、このヤッカちゃん使いますか。まあ、別に何でもいい。剣なら何でもいいと。この構成だったら剣なら何でもいいと思う。うん。ダッシュタイプのリーダーがいると結構早くなるけど、別にそうじゃなくても勝てる。近接がいい。剣がいい。できますか。まあ、どんな感じに終わるかっていうのを、ちょっとね、紹介しますわ。まあ、基本はもうダッシュ して殴るっていう、あ、やっぱり間違えた。あの形でよくて、おっとっと。ダッシュタイプがいるとこういう風にこうダッシュ攻撃ができるからさらに速いんだけど、おっと、あべ、雷くらう。はい、フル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 。で、ここもね、おっと、こんな感じで、まあ、別に敵倒さなくてもいいんで、スルーできるやつはスルーして進んでもいいですね。で、ここはまあ壁結構めんどくさいんで全部避けて、で、ここのこいつだけで倒す。で、ガーン。はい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 。で、この壁も壊す。はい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 、はい、これでもうボス戦ですね。ボスはもうストライクセーバー連打で終わり。はい、まあ69秒で終わるということですね。まあ、1周69秒だから、いや、だいぶ早いよね。周回するにしても。うん。で、そんなにやばいところもないし、まあ、こんな感じで、こいつね、この土偶が落ちるから、これをひたすら合成していけば、運90が、あ、違う、運極ができるというね。で、まだでもね、僕そんなに言っても周回してないから、まあ、まだランク8とかなんですけど、全然こんな感じで合成していけば、多分すぐ運極なんじゃないかなってね。オーブが結構余裕あるんで、ちゃんと回れば多分運極にすぐなると思う。うん。でもなんか本当は作った方がいいのは、この獣キラー持ってるダークドラゴンアニマとからしいんだけど、結構ダークドラゴンって周回に多分時間かかるんじゃないかな。多分周回の速度で言ったら多分この DG が一番速いと思う。全然難しくないから。うん。なんで、
まあ、一番最初に運極作るなら、この DG303 とか作ると、なんか後々他のやつが作るの簡単になるかもっていうとこですかね。で、まあ、こいつね、一応遠距離タイプの砲術師ってやつなんですけど、攻撃力とかもね、別にそんな、まあ、進化させれば悪くないし、HP もだいぶ高いんで、使い、まあ、全然普通に使っていける、キャラじゃないかなと思います。はい。ということで、まあ、運極狙ってるよっていう人がいたら、まあ、ぜひ、この、ウルヴァンね、ウルヴァンの巨峰を、周回してみてください。うん。僕も、なんか、一番最初にできそうなのがこいつな気がする。うん。ね、ちゃんと、一応今日のボックス紹介、まあ、そんな変わらないけど、まあ、コンスタントに、ちゃんと氷モンスターとかは、僕は取ってます。で、なんかガチャゲンもなんだかんだで、結構揃ってるっていう。最近できたのがこの、バスカビル。こいつもダッシュタイプだから、ほぼ、なんだっけ、ラドゥだっけと同じ動きができるっていうね。ラドゥの弱点って、結局こいつ火属性だから水のところに行けないっていうあれがあったんですけど、それをこのバスカビルが克服したというね。まあ、そんな状態ですね。だ意外に仕上がってます。はい。ということで、なんか、パッと遊べるアクションゲーム、ね、ブラナイ、なんつうのかな。時間が空いた時にマジで、こちょこちょこ進めてるだけでもね、こんな感じにね、なってるんで、まあ、ぜひね、気になった方はやってみてください。はい。ということでまた次回お会いいたしましょう。バイバイ。